ホテルにですね、昨日深夜のこっちの時間で言ったらもう2時とかかな、着いたのは。日本時間で言うと朝の4時ぐらいなんで、もう超眠くてもう着いたらすぐ寝ちゃいました。お風呂入って、で今なかなか綺麗なホテルだったので、一応軽くご紹介しようと思います。こんな感じです。お風呂もね、なかなかシャレた感じでした。なんでかわかんないけど、これ外は、外じゃない、部屋の中が見えるっていう、こんな感じの部屋というわけです。はい、いつものタイスタイルに着替えました。ポロシャツと短パン、それからサンダル、はい、このスタイルで、とりあえず出かけます。今回はそうだな、また NBK 行ってちょっといろいろ携帯を物色しようと思います。昼ご飯食べようと思うんですが、何回もタイレポートをお届けしてるんですけど、回転大社もお届けしていなかったので行こうかなと思います。こんな店です。ちょっと混んでるかな。はい、行ってみます。バンコクを出て、今何時だろう、日本時間の9時ですね。9時に、成田に到着しました。今から、リムジンバスに乗って羽田に向かいます。はい、羽田に帰ってきました。一回ちょっ と、9時5分のリムジンバスに乗って、今が10時40分ですね、着きましたので、一回車に荷物を置いて再び飛行機に乗ろうと思います。13時15分の羽田で、今ですね15時半ぐらいに沖縄那覇空港に向かい着きました。ちょっと時間あったんで、今回は外出てみました。モノレールの駅ぐらいまでしか行けないですけど、ふらっとしております。やっぱあったかいですね、沖縄って。結構疲れましたよね、ちょっとね、またフライトプランなんかも練ってみて、他の方法もないかとかいろいろ考えてみようと思います。
時間乗ったかね、飛行機で。かなり乗ったな、疲れちゃったな。まあ思い出に残る楽しい旅でした。はい、というわけでまたバンコクに行ってたわけなんですが、ちょうどねデモの初日、バンコクシャットダウンとかいう初日にですね、私帰る日に当たってしまいまして、すごいまあ、実際デモやってるところをねいろいろ歩いて動画を撮ってきたりしました。で、まあ、この辺にですね出しておきますので、よろしければ見てみてください。今回私が旅したものをですねちょっとまとめてみようと思うんですが、私一応東京に住んでいるんですが、大体ねバンコクに行こうと思ったら、東京、成田か羽田発バンコク行きっていうチケットを買うのが、まあ、普通の人だと思うんですけど、これをですねいわゆる沖縄発バンコク行きっていうのを買うんですね。そうするとどういうチケットになるかっていうと、沖縄からバンコクに直接直行便っては出てないです。そうなるとどうなるかっていうと、沖縄から関空に行くか、沖縄から羽田に行くっていうパターンですね。沖縄成田バンコクっていう行きになるわけですね。で、帰りはバンコク成田それから沖縄に1回行くっていうチケットが買えるわけです。で、これを買うとね、まあ、通常例えばバンコク行きが7万円だとすると、まあ、沖縄1区間入れてもね、往復入れても8万円ぐらいなんですよ。そんなに高くないですね。実は沖縄って正規料金で行くと4万数千するんですけど、沖縄発バンコク行きっていうチケットを買うと、まあ、1万円ぐらいで沖縄から成田行きっていうのの往復がついてるんですね。で、ここにさらになんですけど、僕は東京に住んでいるので、羽田発沖縄それから沖縄発羽田っていうチケットをセットで買うわけです。そうするとこれがですね、国際航空券に対してプラス1万円で国内線の往復が付けられるっていう特別なチケットが実はあるんですね。で、これって、まあ、JAL のホームページに大体的に載ってたりはしないので、ちっちゃく書いてあるんですけど、それを利用すると9万円で例えば羽田、沖縄、沖縄、成田、成田、バンコクっていう行き、帰りがバンコク、成田、羽田からに移動して沖縄行って、沖縄から羽田に帰ってくるっていう、こんだけ乗ってなんと9万円ぐらいでチケットが買えるんですね。で、実際そのフライオンポイントはどれぐらいかっていうと、まあ、7万円でバンコクに行った場合はだいたい5000フライオンポイントです。まあ、一番安いやつで行った場合ですけどね。ところが今私が言ったやつでいくと、9万円払ってなんと1万5000フライオンポイントぐらいもらえる計算になります。そうすると5万フライオンポイントっていうのはどれぐらい達成できるかっていうと、仮にまあバンコクに行くっていうことを考えると3回と半分ぐらいで、なんと5万フライオンポイント達成してしまうんですね。3回半だと35万円ぐらいになります。そうするといきなりね、最初70万円だったのが半分になりました。で、これ、まあ、実際飛行機に乗ってるんでマイルもちゃんともらえるんですよ。で、まあ、ご存知の方もいるかもしれないですけど、安いチケットっていうのはもらえるマイルが少ないんですね、通常。なので、まあ、割引がそんなに、その後ね、今回乗った後の次に使える割引のポイントが少ないのが通常なんですけど、私がさっきご説明した国際線にくっつける1区間片道5200円なんですけど、これは実際乗ったね 100% 分のマイルがもらえるんですね。今回の旅だとだいたい1万2500マイルもらいました。1万8700円ぐらい分の割引ポイントになるんですね。そうすると今回って私8万5、6000円で行ってるんで、そこから1万7、8000引くとなんと6万数千円で今の長い距離ね、私は飛行機に乗ることができたっていうことになります。で、今回お届けしたのはマイル修行のレポートの1回目ということでお届けしてまいりました。2回目以降もね、またまあさすがにね、先週行って今週とかってはいけないんで、まあ、期間を空けながらね、1年通して皆さんにお届けしていこうと思っております。まあ、次もね、多分バンコク行っちゃうと思うんですけど、まあ、その次あたりね、いろいろ分かったり慣れてきたら他の国もね行ってみようと、いろいろフライトプランの方で考えてみようと思っていますので、ぜひ見てみてください。では。